砂田さん、はい、これちょっとまだ何の3曲とはいえ、はい、渋川さんにとっては悪い展開なんじゃないですか。そうですよ、これね、このままオーラス行くと、はい、マジでもう秒速で終わりますから。嫌じゃないですか、はい、そんなの。うん、渋川さんはどっちか、まあ、中林か瀬戸熊のどっちかからちょっと中打点ぐらい直撃したいですね。うん、そうですね、はい、はい、さあ久藤見事な3戦6戦。これもうあれですよ、はい、王様モードですね。あ、魔王モードですか。魔王モードですね、はい、あの第1試合のオーラスの中林みたいにこう加点していくぞみたいな状況ですか。うん、誰か、まあみんなそこそこですね。で、難しいのは、はい、例えば中林さんがシャーのみとかで上がると、まあ、瀬戸熊さんがオーラス1000点じゃ足りなくなるんですけど、はい、あの300、500だとまくられちゃうよねみたいな感じなんで、できればちょっとね、打点は作りたいなっていう感じはありますよね。はい、だから本質いきましたね。なるほど。本の声だ。これは中林です。自家製のシャートペイも統一、リアンソーも統一、まあ、3900から5200クラスにして、はい、オーラスを迎えたい。さあ瀬戸熊もこれで2面使うんせ、はい、赤ウーソを使えて3万ドラの3万も使いやすいんですけど、このね感知層が今ポンされちゃったんですよ。なるほど、確かに。感知層のところを瀬戸駒さんはいつ外していこうかっていうところが難しいところですね。はい、うーん、今すぐにはまだ外せないと。はい、あ、だけど瀬戸駒さんもうあれですよ、ハクチュンって聞いててますからね。ぶつけてますね。うん、ぶつけてますし、やっぱり中林さんのジャンプとかを知ってて、はい、本当何でもやるんで、ええ、ね、重なってないけれどもちょっと牽制気味に仕掛けていく仕掛けとかも多いんで、お、うん、あの今のうちに切ったれっていうねことですね。ということでここもパーソーからですか。はい、まあ、パーソーはね、あの2巡目の渋川さんのパーソーポンしてないんで、まあ、ポンされる可能性は今低いけど後で重なる可能性あるんですからね。はい、さあ渋川と中林がなんと早くも連戦での登板となっています。ちなみに今シーズン、はい、あの2022-23シーズンで、はい、連投になった選手が今回初めてなんですよ。おー、それが2人いっぺんに連投になったんですね。なのでそれを聞いた時ちょっと震え上がりましたね僕は。なんと、はい、こんなやっぱ実況者としてこういう日に実況できるってちょっと嬉しいんですよね。うん、そして今度は、まあ、第1試合はね中林が意地を見せました。この第2試合は渋川の意地を見たい。さあ発火された、地層自分でポンしてるからパーソー、はい、うーん、うー、叩いている、行くぞとね、白春通過して、はい、このなんとか大丈夫かいって言いながら切ってますね。そうですね、泣けるもんなら泣いてみろと、泣けるもんなら泣いてみろと、はい、久人もこれで一気通貫含み形が整ってきている。お、チートイツイシャンテン、ここチーピンいきます。うん、これね、このなんとかは今打たれたけど泣かれてないんで、山にいるかもしくはテンパッターと中林さんから直撃できるかもみたいな感じで残してますね。はい、で今すごいウーピン引きましたね。すごいウーピン引きましたね。これで中林もこれ、あ、これ高いです、高いですね、トイトイ本一ですね。薬杯2ついけたら1万2000まである、はい、うわー、リーチ、え、これ闇天でも漫画あるけど、さすがに闇天か、うん、単品 E ペーコードラドラ積もれば跳ねマンですか。積もれば闇天でも跳ねマンで、今は中林にみんな注目いってて、想像打てないぞと思ってる中では、そうなんですよ、このリャンウーマンとかは、はい、みんな捨ててくる可能性ある、みんな捨ててくる可能性あるんですけど、はい、あの嘘目立ちすぎなんですよ、瀬戸川さんの嘘。園田さん、はい、目立ちすぎ、うん、そうなんです。あれは、うん、ちょっととこのイーソーもだって目立ってますよ。いや、そうなんですよ、あのね、結構もう高橋さんは想像の本質の仕掛けだよねっていうので、はい、もう想像も結構余ってるので、テンパイでもおかしくないよね。そのおかしくない中林さんにウーソー言ってるってことはどういうこっちゃということですね。
ただ安い可能性ってあるんですか、瀬戸熊の手がこういう時。安い可能性もゼロではないとは思いますけどね、はい、うん、ここでの上がりって順位点に直結するものなので、ただ高いも安いもどっちもあるかなと。天杯の割合は結構高そうですか。天杯の割合は高いと思います。はい、はい、ということでこの中林もこのパーピンとかかなり熟考して、うん、そう怖って言いながら来てます。積もったら3,000-6,000だ。単品積もイーペイコードラーか。その上がり系を見てうんとうなずいたのが中林。あ、やっぱテンパってたね。なるほど、そういううなずきでしたか。ですし、まあ、実際ウッパーピン2個前の入り目ですからね。そうでしたね。